2019年3月、その男は大阪にいた。インテックスまで行ってください。今野義雄、52歳。その日、彼が向かった先ではあるアイドルのイベントが行われることになっていた。乃木坂46、2011年に結成。今、日本で最も注目され、そして誰もが知るアイドルグループ。彼は乃木坂46のマネージメント代表としてこの7年半を過ごしてきた。グループが巨大になるにつれ、増え続ける打ち合わせ、持ち続けることが難しくなるこだわり。悩み、喜ぶ彼の姿は常にスタッフ、メンバーと共にあった。僕は卒業しません。ドキュメンタリー・オブ・吉尾昆野。